ます。固定ボルト緩めて、周り止め緩めて、引き抜くと取れます。はい。で、最後にハンドルを外していきます。ハンドルはネジ4本緩めて、ある程度緩めると動くようになりますけど、引き抜けません。これ全部外すと理由がわかります。はい。で、外すとハンドルの端の方がこうめくれて引っかかりができるようになってます。この溝にはまります。なので緩めないと外れないという構造になってます。で、最後にこの部品を外して終了。